エントリーナンバー1番有松俊彦、27歳、一夜城鎧塚ファーム料理人です。今回のテーマで作らさせていただいた料理名は、伊勢茶で煮込んだ松阪豚のラグーのモッツァレラ包み、伊勢芋とトリュフのソース、お茶の香るパン粉フリットとエストラゴンのマスタードをアクセントにです。この料理の内容の気をつけたところは食材同士の相性です。まず豚の飼育時にカテキンの投与によって酸化しにくい豚肉になるなどの効果から、相性を味として表現し、伊勢芋の力強さと芳香な香りのトリュフ、そしてお茶の香りを出したパン粉になる香りと食感とエストラゴンの風味を足し、ガラッと味を変える楽しさがあります。選んだ食材を決める際、まず地元四日市のパン粉焼きに思いを乗せたいと考え、その上に表現いたしました。三重をふるさととして選んだ理由として、この町で生まれ育ち自然豊かな町で感じたことをお皿の上に表現し、地方の可能性を感じていただきたかったからであります。最後に私が伝えたいふるさと、それは地方三重にはまだまだたくさんの可能性があると思います。料理人として未知なる世界が広がっていると思います。私は昨年イタリアで1年過ごしました。少ないという方もいらっしゃいましたが、そんなことはありません。私はイタリア料理の素晴らしさ、料理人としての素晴らしさを肌で感じてきました。人生の中で目指す形、料理人としての目標が見えてきました。地方には素晴らしい料理人がたくさんいました。私はそれを日本の料理界においても各地方からどんどん引っ張っていかなければいけないと考えます。イタリアでの生活は厳しさよりもどんどん挑戦していける楽しさがありました。私はこの挑戦を日本を基盤にしていかなければならないと考えます。日本人として生まれ、日本の料理人として地方からどんどん引っ張っていける料理人でありたいと考えます。以上です。